けどな。あ、でも好きな人とお話しするのも結構癒されるよね。ねえねえ、ミキとお話ししよ。うん、元気なの。ミキのこと気にしてくれてるんだね。嬉しいな。高木社長も？それは嘘なの。だって高木社長毎日叫んでるって聞いたよ。ラムコプロの事務所の窓からミキくんの母ちゃんデベソーって。ミキが嫌いなんだね。黒井社長が言ってたの。他にもミキくんのおたんこなすとかいろいろ言ってるって。わかんないって思うな。もうやめよこの話。なんか暗くなるし。ここからはミキの好きなものの話をするの。はい、ここでミキクイズ。いいからいいから。では次のうちミキが一番好きなものはどれでしょう。ミキのことよく知ってるの。ミキね、おいしいおにぎりが大好きなの。サンドのご飯よりおにぎりが好きって感じ。でもそれなのに、あの日ミキを突然の不幸が襲ったの。悲しいことを思い出しちゃった。許さない、ミキ絶対に許せないの。やっぱミキ、ナムコプロには絶対戻らない。